白米のグリがもしかしたらあるかもしれないっていうことでね、真なキャラオタの皆さんが頑張って自動してます。パレードルートはですね今こんな状態本当かよ、おい本当に人がいないんだけど、ちょっと3密対策しすぎじゃないって感じ。今17時です。今日急に雨降ってきたんで傘の準備がない人は今屋内で多分引っ込んでると思うんだけどね、ちょっとそれにしてもちょっとすごいですねこれは。はい、こちらリフレッシュメントコーナー、実はねこの7月から新しい新メニュータルトビアントってあるんですよね。ちょっと今日はね時間なくてこれ食べられないんですけども、また次来る時になったらまたこれ食レポしたいと思います。はい、グランデンポ来ました。お店のレイアウトがガラッと変わってびっくりした。お店レイアウトが変わってます。中洲を作って中洲を集中でレジにするレイアウトにしてますね。多分この方が人が滞留せずに密を作らないように多分うまく回せるんだと思います。はい、T シャツなんかサイズ別に分かれて密を作らないように買いやすくなってますね。いつもイベントのディスプレイ、いつもイベントのグッズ売ってる、いわゆる主力商品ですね、主力商品売ってるコーナーは、主力商品売ってるコーナーはハムです。ハムが主役になってますねはい、今実はね一旦車に戻ってました。でもう一回再入園で入ろうと思ったんですけど、これでもう一回再入園の人はね検温してくれって言われました。で検温いいんですけど、 BGM が新しくなって、なんかこれホンテッドマンションの BGM ですかね。はい、エントランスでマンションの曲が流れるようになりましたね。慌れちゃった。でこの検温なんですけど、なんとマスク売ってました。噂のマスク、マスク100円。まあ忘れた人いますからね。そうです、なんか破れたりとか。あ、破れたりとかね、ちぎれちゃったりとか。あ、なるほどね。あと汚しちゃったりとかね。そうです。あ、はい、もしね、マスク予備になってもこれじゃあ買えますね。お疲れ様です。ありがとうございます。お、じゃあ検温もう一回やります。はい、参議院来ました。今6時半ですね。今日はパーク8時までなのであと残り1時間半あります。はい、今時間19時前ですけど、プラザパビリオンレストラン来ました。あ、どうもどうも、出てる。はい、こちらの例のカップに入ったので冷やし麺ですね。あの食レポに来ました。ちょっと遅いんですけど、これ逃すと次当分来れないので、はい、ちょっと遅い時間なんですけど食レポしたいと思います。行ってきます。はい、プラザーパビリオン食レポ終わりました。今時間7時過ぎですね。見てください、ライトアップ。休園直前はまだねお城囲ってたからね、ライトアップ復活してます。そして雨降ってきたんで見てください、これほら床に映ったシンデレラ城がめちゃくちゃ綺麗ですね。 iPhone11 のこの力恐るべし。もうちょっと広角にしてみようか。ほら見てこれ、 iPhone11 すごいね、これめっちゃ綺麗。写真撮ろう。はい、7時半回りました。あと30分で閉園してしまいます。今日夜、夕方かな、時折雨が降ってちょっと強く降ったんですけど、今降ったり止んだりでいい感じにですね。でも床が光ってめちゃくちゃ綺麗で幻想的で、今ギリギリ傘なしでも歩けるぐらいでいいですね。めちゃめちゃ綺麗です。白前もね結構ゲストが今でも残っててみんな写真撮ってました。
次はいつ来れんのかな。あー変んだ。おー変んだ。帰ります。ちょっとここすごいね。今19時58分なんだけど、ちょっとここはすごいね。やっぱり空いてる空いてる言うけど、一気にゲストが帰りは集中するから、ここはすごいね。なんかいつも土日っぽい感じがすごくします。うわ、コンフェクショナリーがすごい。コンフェクショナリーが今ゲストを行列というかね、密にならないように店舗の中入場制限してるんですけど、その列、遠方もそうですね。遠方もやっぱり、はい、今キャストがですね、人間の人のバリケード、人のツールを作って一生懸命列を作って、はい、誘導してますね。これは大変だ。ここすごいな。帰りちょっとすげえの見た。ここは、うん、本当に2メートルソーシャルディスタンスやってたらすげえな。これ最後尾がかなり後ろまで、はい、ワールドバザーはみ出てますね。これはすごい。コンフェクショナリー入る列がここまで伸びてます。さすがに1メートル5メ、ね、1.5 メートル2メートルのソーシャルディスタンスはちょっと無理っぽいな。これはうわーすげえ。はい、ディズニーランド今20時閉園です。今日8時からいたので12時間マジでいました。あ、もう閉園の音がほや、はい、スピル流れてますね。はい、12時間いましたけどめちゃくちゃ良かったです。やっぱね、空いてた、うん、空いてるから楽しかったってもあるんだけど、やっぱね、キャストがいいですね。キャストの笑顔に癒されました。で、このコロナの対策なんですけど、思ったより予想以上です。すごいです。ショップなんかもね、入り口出口を絞って消毒徹底させてるし、アトラクションもすごいね、距離ソーシャルディスタンス徹底してるし、あと至る所でみんながキャストね、アルコール消毒してるし、ですごい徹底してますよ。むしろなんか誇らしく思いますね。素晴らしい取り組みだと思いますよ。経済回さないといけないので、なんかこれをね、復興のシンボルって言い方変かもしれないけど、なんかね、そういう経済活動のシンボルとしてね、模範として頑張ってほしいね。で、コロナはね、これ本当に勝負なんで、ゲストもね、キャストも、これコロナ勝負です。勝負っていうのはね、もちろんコロナウイルスと勝負っていうのがあるんだけど、そうじゃなくて、過度な自粛中とかですね、あとはマスコミなんかも含みます。勝負です。はい、4ヶ月ぶりのランド、めちゃくちゃ楽しめました。また次いつ来れるか分かりませんけど、次来れたらまたエンジョイしたいと思います。じゃあ、見てくれてありがとうね。失礼します。じゃあね。